妹よ、今日も元気に戦車に乗って遊ぼう。わかったよお姉ちゃん。今日乗る戦車は、イギリスのティア10重戦車、スパコンちゃんだね。うむ。マップはツンドラ、マッチングはティア8から10だね。それじゃあ初動は、トップ重戦車だし、西の重戦車戦場にでも行っちゃおうか。了解だよお姉ちゃん。西の重戦車戦場はハルダウンしやすい場所だから、スパコンちゃん向きの場所だもんね。うむ。敵のトップ重戦車、イーゴ向きの場所でもあるけど、そこはあれだね。スパコンちゃん対イーゴの、ハルダウン最強決定戦ってことだね。今のティア10重戦車によるハルダウン最強決定戦は、キフテン 3vs60TP3 とかじゃないの？それはあれだね。あの2両は殿堂入りってことで。あわう。それで味方さんの初動なんだけど、こっちに来ているのは VK45.02B3 に、T95-3、それに IS-33 たちだね。これは心強いねお姉ちゃん。うむ。これだけの戦力があれば問題なく攻め込めると思うし、ここはガンガン攻めていこうか。了解だよお姉ちゃん。よしよし、早速敵さんのお出ましだね。相手はかなちゃんに、T32-3だね。うむ。ティア8を代表するようなハルダウン型重戦車だけど、あくまでもティア8での話。ティア10のスパコンちゃんの前では敵じゃないってね。いいね、お姉ちゃん。よしよし、ナイスショットだ妹よ。敵は引き気味みたいだけど、このままどんどん押し込みに行っちゃおうか。了解だよお姉ちゃん。ほほう、またまた当てるとは、敵ながらあっぱれな T32-3 だね。本当だねお姉ちゃん。しかも通常弾ってことは、車体下部をきっちり狙ってきてるね。うむ。またまた貫通されたか。でも、それもここまで、ナイス撃破だ妹よ。かなちゃんも倒れてるし、お次は IS-3 かな？おっと、敵の後方にイギリスの陸亀さんの登場だね。本当だねお姉ちゃん。それとお姉ちゃん、右にオブジェ143だね。うむ。あの位置はちょっと厄介だね。できればサクッと陸亀さんを倒して、140の対処に向かいたいところだけど、いけるかな？よしよし、ナイス撃破だ味方さんだね。それじゃあこの後はオブジェ140の対処、とも思ったけど、どうも逃げたっぽいね。そうだねお姉ちゃん。さっきから見えないもんね。うむ。味方の IS-33 が向かっているみたいだし、任せちゃおっか。了解だよお姉ちゃん。逃げに徹する中戦車さんには追いつけないもんね。うむ。中戦車を追いかけるよりも正面戦と打ってね。それじゃあ第2ラウンド開始だね。了解だよお姉ちゃん。狙いは、アルティメットロマン砲さんでいっちゃうね。うむ。あの子の脅威度が一番だから、それで行こうか。よしよし、ナイス撃破だ味方さんだね。それじゃあこのままオホちゃんを攻撃しちゃおっか。了解だよお姉ちゃん。よしよし、第2ラウンドも無事に勝利かな？と、これはまずいね。南西で味方 IS-33VS 敵143のバトルになってるね。応援に向かうねお姉ちゃん。うむ。さすがにティア 8VS ティア10じゃ勝ち目はないだろうしね。むう、IS-33 のヘルスが。もう一撃圏内だねお姉ちゃん。くう、間に合わなかったか。己 IS-33 の仇、絶対に仕留めてやる。了解だよお姉ちゃん。離体を直さないってことは、修理キットはリキャスト中かな？きっとそうだねお姉ちゃん。このままハメ殺しにしちゃうね。うむ。やっちゃおうか妹よ。よしよし、ナイス撃破だ妹よ。ありがとうお姉ちゃん。でも、こっちも結構ダメージ食らっちゃったね。うむ。さすがはソ連中戦車、EDPM してるよね。さて、残るは東にいる敵だけだけど、陣地占領も始まってるし車両差もあるし、これは勝ったかな。そうだねお姉ちゃん。
敵陣脚を切りに敵が来たら迎撃しやすいような布陣だし、これは勝てそうだね。うむ。それじゃあここからはちょっと雑談タイムにしちゃおっか。わかったよ姉ちゃん。今日は何の話をするの？うむ。どうやらバージョン 1.13 の公開テストが始まったみたいだから、それの紹介だね。この公開テストには、以前サンドボックスでテストされてた、榴弾と自走さんの剣が入ってるんだよね。ということは、バージョン 1.13 で、榴弾と自走さんの調整が本決定で入るのかな？おそらくそういうことになるだろうね。それから、最近よく行われているティア8プレミアム戦車の調整では、ISU-130、T-92、FV-1066 戦悪、M-41D、この4両に強化が入るっぽいね。それから、リアルマネーで買うタイプの車両じゃないんだけど、IS5 とかの、報酬車両にも調整が入るっぽいよ。それはいいね、お姉ちゃん。うむ。個人的には不覚が7度に強化される IS5 が気になるね。って、あわう。やられちゃったねお姉ちゃん。うむ。もう残党狩りと思って、完全に油断したのがまずかったね。ちなみにこの後は、味方さんが敵を全部倒して無事に勝利でした。いいね、お姉ちゃん。成績発表。ヨダメ6961、キル数2、アシスト94、棒ダメ670。スコアは1105でチーム内トップ、1バッジ2大口径をゲットだね。収支は、結構な赤字だけど、ティア10重戦車だししょうがないかな。そうだねお姉ちゃん。でも、もうちょっと序盤通常弾を使いたかったね。うむ、それは確かに。ではでは、ご視聴ありがとうございました。